秋田ビジョンプラスチェス。秋田住みます芸人2代目チェスの長谷川です。若松です。民謡秋田おばこ節やドンパン節を生んだ大仙市にやってきました。こちらの高校では地域に伝わる民謡や踊りを伝承している高校生がいるということです。早速行ってみましょう。ダンダンバーン。そのノリは違う。大曲農業高校太田分校郷土芸能部顧問の山口先生です。先生、こちらの学校では民謡が盛んと聞いてきたんですが。はい、私たちの学校では全校民謡発表会というものを開催しています。全校生徒が4月から笛、太鼓、手踊り、歌などを学んで秋に発表しています。全校で取り組んでるなんてすごいですね。その他に郷土芸能部はいろいろな活動をしてるんですよね。地域の民謡の先生方にも教えをいただいて秋田民謡の継承に努力しています。また秋田県の高校のコンクールにも出場しています。地域のイベントや施設で演奏されることもあるそうですけれども。郷土の芸能を通して地域の方々と触れ合える大切な機会ですので生徒たちも楽しみにしているんですよ。ちょうど練習していますので見学していきませんか。ぜひお願いします。先生、今こちらは何をされているんですか。ドンパン節のパート練習をしています。こちらは今何をしているんですか。はい、民謡が初めての1年生もいますので先輩が基本から教えているところなんですよ。先輩から後輩にしっかり教えてるんですね。はい。歌、伴奏、踊りが一体となった演奏に胸が熱くなりました。最後に部長の猪本さん、今後のビジョンを聞かせてもらえますか。はい、これからも郷土芸能を受け継いでいき、地域の方々と一緒に民謡で秋田を盛り上げていけたらいいなと思います。また国民文化祭では民謡民部の祭典やグランドフィナーレの出演も決まっているのでぜひ皆様にも楽しんでいただけたら嬉しいです。本当に今日は皆さんありがとうございました。国民文化祭では笑顔を届けます。せーの、 We Shine For You。 8月30日に由利本荘市の秋田総合家畜市場で秋田の畜産市場祭りを行います。秋田県産牛肉のプレゼントや試食、特価販売をはじめ楽しくて美味しいイベントが盛りだくさんです。ぜひお出かけください。秋田県の由利地域と山形県の遊佐町、酒田市ではまるっと町会スタンプラリーを9月30日まで実施しています。観光施設に設置しているスタンプを集めて応募すると抽選で素敵なプレゼントが当たります。ぜひお出かけください。私の秋田ビジョン、民謡でお客様に笑顔を届けます。